人、物、金をテキサスへ、 CCIM のルークです。まずはお知らせです。テキサスから日本文化を通して和魂を全面に広めるためにジャパンタウン門前町を作る善光寺プロジェクト、そのお寺の部分の建設費の一部をクラウドファンディングで6月末まで募集しています。下のリンク先をぜひご覧になってください。いろいろなリターンがご用意してありますけども、一番人気があるのは新しく建てるお寺の柱にあなたのお名前を刻むというものです。さてアメリカは11月の大統領選挙を控えているわけですけども、選挙日に先立って9月から郵便投票が始まります。投票総数の3割を占める可能性があると言われているこの郵便投票、もともとトランプ前大統領は不正の温床と批判していました。そのトランプ前大統領がこの郵便投票が勝敗の命運を左右すると判断して、6月から郵便投票や期日前投票を促すキャンペーンを始めました。トランプは共和党が勝たなければならず、民主党を打ち負かすためにあらゆる適切な手段を用いると訴えています。2020年の大統領選挙ではバイデンに有利に働くと見られた郵便投票、これを認めない発言を繰り返していたトランプ前大統領、彼は我々が民主を票で圧倒すれば彼らはごまかすことができなくなると訴えています。トランプ陣営は激戦州などの重要な選挙区で共和党支持者のボランティアなどを動員します。2020年の大統領選挙はおよそ1億5000万の投票数のうち 43% を郵便投票が占めました。対面での期日前投票、これが 26% を含めると7割の人が11月3日の選挙日より前に投票したことになります。もっともこれは新型コロナウイルスの感染拡大が背景にありました。これを機に郵便投票が便利であるとの認識が広まったんですね。2022年の中間選挙でも郵便投票を利用した人は 31.8% に及びました。アメリカは国土が広く、選挙当日に投票場に出向く時間と手間が大きいと言えます。ここは日本と大きく違いますね。今年の大統領選挙でも3割ほどの人は郵便投票を利用する可能性があると見られています。郵便投票の開始日は州ごとで異なりますが、例年9月から一部の州で始まります。バイデンとトランプは5月に大統領選挙のテレビ討論会をまず6月27日に開くと合意しています。民主党はこれまで郵便投票や期日前投票を積極的に活用してきました。民主党の知事がいる州などで投票期日の緩和や身分証明の簡素化を進めています。2020年の大統領選挙では郵便投票でバイデンに投票した人の数がトランプのおよそ2倍に達したということです。結果は僅差で敗れたトランプの敗因の一つにこの郵便投票で遅れを取ったということが挙げられています。トランプが方針を転換したのは勝利を追求する上で現実的な路線を取る必要があったためです。現在の
共和党の支持者による郵便投票への不信感は根強いです。ジョージア州では共和党が多数派を占める州議会が郵便投票や期日前投票をしづらくするという法律を2022年3月に可決しました。ジョージア州は2020年の大統領選挙でおよそ1万票の差で民主党が28年ぶりに勝利しました。郵便投票を抑え込むことで民主党を不利にしようとする動きは各地の共和党に広がっています。以上、テキサスのルークでした。チャンネル登録よろしくお願いします。